2020年大阪、時代に翻弄される男たちがいた。昨日駅前行っとったら市長がなんか喋っておりましたわ。一番これまで本をしてきたのは、ああ、それ大阪都構想の話やろ。大阪都構想でっか。来月1日に投票するあれやな。 N17 兄貴、相変わらず社会問題に上がるでんな。で、大阪都構想ってどんな構想ですの？ああ、それはお前都構想言うぐらいやから相当なもんや。わしらも無事ではおられんかもしれんの。平成の大阪に再び持ち上がった都構想問題。この町を地盤に細々と経済活動を続けてきた中山は、これを勝機と捉え、ある作戦を実行しようとしていた。兄貴、これ何がありますの？これ大阪と住民投票で賛成多数になってに、11月から大阪市は晴れて大阪で、東京都と同じか。そや、そしたら何が起こる？日本人は新しいもんが大好きや。当然大阪とかできたら大阪とブームができるわけや。なるほど、タピオカミルクティーと一緒やな。おう、そこで大阪と T シャツ、これは売れるで。バングラディッシュで1枚300円で作らせて、大阪で4300円で売るっちゅうわけ。輸送費引いても1枚3000円の儲けや。おう、1万枚売ったら何も儲かるめ。ざっと3000枚。3000万、たこ焼きなんぼほど買えるんや。あおか、たこ焼き屋ごとこうだるわ。あ、兄貴、都構想の話ちょうど YouTube でやってます。おお、これお前メロリン級じゃんけ。お前メロリン級や。皆さんにお聞きしたいんですが、この都構想と言われるもの、まあ実際は都にはなりません。今回の投票の中では大阪市が廃止されます。実際は都にはなりません。実際は都にはなりません。今回の投票、兄貴あかんやん、都構想。